はい、どうも、かねやんです。さあ、ということで、久しぶりにやってまいりました。ワンズ、上杉翔さんの歌い方完コピ講座でございます。イエイ。ということで、満を持して、この名曲が登場でございます。時の扉というアルバムから、星のない空の下。こちらの CD 音源の上杉翔さんの歌い方完コピ講座をお届けしたいと思います。こちらはですね、上杉さんが亡くなられた親友のことを思って書かれた曲だというふうに言われておりまして、そういったこともあって、歌詞の内容も非常に胸にグッとくるものがありますし、メロディーラインもね、非常に繊細ながらもダイナミックな部分があって、サウンドアレンジもとてもドラマティックに仕上がっております。素晴らしい曲で、僕も昔からお気に入りの大好きな曲でございます。ワンズファンの方はね、もう皆さんが知っている名曲と言っていいんじゃないでしょうか。で、この曲がもう歌がとにかく大変でございます。難しいし高いし、これぞ上杉さん、なんか毎回言ってるような気もするけど、これぞ上杉さん、ここにありと、ああいう感じの素晴らしいね、歌をね、歌ってらっしゃいます上杉さん。で、僕もこう完コピ完コピと、まあ、おいそれとはね、簡単には歌えないぞと自分の中でもこうプレッシャーがありまして、でね、ちょっとしばらく鼻の調子が悪かったのもあったので、まあリクエストはね何度もいただいていたんですけれども、お届けするまでに時間がかかってしまいましたが、今回ついに挑戦させていただきました。前回の動画で僕が歌ったカバー動画アップしております。声質のね再現っていうところはまだまだなんですけれども、歌唱テクニック、歌い方の癖の部分は CD 音源をしっかり聞き込んで研究させていただきましたので、自分なりにはうまくコピーできたんじゃないかなというふうに思っております。よかったらそちらのカバー動画見ていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ちなみにそのカバー動画のカラオケの音源、こちらはですね、たびたびワンズのカバーでお世話になっておりますメンマさん、こちらのチャンネルからお借りいたしました。メンマさん、いつもありがとうございます。概要欄にリンクが貼ってありますので、よかったら高評価チャンネル登録よろしくお願いします。さあ、では早速星のない空の下で解説に入っていきたいと思うんですが、まあこの曲は大変でした。もう必死でした。でね、そもそもねサビは結構高いんですけれども、で最後のサビは2個、カラオケでいうとこう2つ上げ、延長胃腸っていうんですかね、キーが上がるんですけれども、ここがまた超ハードです。でその上がったサビがどんどん畳みかけて、シャウトもあるしロングトーンもあるし、もうこれはね喉のスタミナ、声のスタミナがもうめちゃくちゃ削られます。で実際上杉さんもライブの映像が2つぐらい多分残ってると思います。初期の頃のライブと、それから理想マイソウルの時代のライブだと思うんですけれども、その2つとものライブで音を CD よりも半音下げてらっしゃいます。なので、まあ、上杉さんにとってもかなりねキーが高いハードな曲ということで、今回は原曲通りのキーで頑張って歌わせていただきました。それでは CD 音源の上杉さんのように歌ってみたいという方に向けまして、完コピ講座をお届けしたいと思います。今回もいつものようにチェックポイントをたくさん用意しております。でこの曲はサビから始まります。眠らない街と星のない空の下で変わらない夢を探してる、このサビから始まるんですけれども、ここもいきなり黄色い抜きのマーク出ています。ここは抜きなんですけれども、まあ、サビなので高いし結構声は張る感じなんですけれども、他のサビよりはちょっと抑えた感じで、はーって息が入ったような柔らかい印象で上杉さん歌われてます。全体的なサビでは眠らない街とっていう感じで結構強めに歌われてるんですけれども、最初のサビは少し柔らかめです。眠らない街とっていう感じですね。ちょっと息っぽい感じです。でもこれね結構難しいです。いきなりトーンの部分もとー結構抜いてますね。他のサビは眠らない街とって感じなんですけど、最初のサビは柔らかく眠らない街とこういう感じですね。で今回は母音を引っ張るところをしゃくりマーク結構つけてます。なので眠らなっていう風にしゃくります。そして眠らない街とのトーンにビブラートですね。他のサビではこのトーンの部分、太い母音、青マークつけてるんですけれども、ここのサビはちょっと軽く出していくので、太い母音使いません。さあ、そして次、星のない空の下で、この星のないの方の部分に、ほーっていう風にちょっとアクセントをつけます。で、星のないっていうのを、ない、ないって2個発音せずに、ない、ない。一つで発音する感じですね。そして空ののに、空のここに細かいビブラート入ります。そして知ったのたにアクセントつけて、音を下げてから太い母音でデーっとビブラートかけます。星のない空の下でこんな感じですね。この後のサビはもっと声張ります。だけどここは高いんですけれども、マックスパワーではなく、もう7割8割ぐらいで歌っていく感じが情感が出ていいんじゃないかなと思います。さあ、そして次、変わらない夢を探している、ここも最初のサビなので気持ち柔らかめに歌います。
さ、変わらないのなーでしゃくって、夢をのお、ここは太く出します。変わらないお前を、こんな感じですね。そして、探し、で、こう、しゃくりが結構入ってきます。そして、探してるの、る、ここ太い母音。るをしゃくって、伸ばして、ビブラートって感じになっちゃいます。で、ただ、ここ、音源では、このルーの語尾に音がブワーって重なってきてるので、ちょっと、切り際がビブラートなのか、ちょっとブレスアウトしてるのかが、ちょっとはっきり聞き取れなかったので、お好みによってビブラートで終わってもいいし、うん、探してるーって終わってもいいし、ルーって終わってもいいと思います。ごめんなさい、これちょっと聞き取れなかったです。じゃあ、最初のサビちょっと続けて歌ってみますね。眠れない街と星のない空の下で変わらない夢を探してる。こんな感じかと思います。はい、では最初のサビ終わったらイントロですね。探してる。ドゥルルドゥルルンブワンデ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 ンという風に千葉さんのギターが入ってきてかっこいいイントロ来るんですけども、その後 A メロドゥルルドゥルルンデンチャッチャッドバーンという感じで入ってきます。さあ、瞳の中のと、ここにアクセント出てきます。そして中のか、ここもアクセント。ここはね、強弱っていうよりは子音を強くしていくって感じですね。瞳の中っていう風に子音を強くします。そしてかでしゃくってで、柔らかめにビブラートかけていきます。瞳の中、こんな感じですね。そして次、映るすべてをのとこにこうフェイクマーク入ってます。すべてをっていう感じに、ちょっとクイッとひねる感じですね。映るすべてをで、オにビブラートです。ここはそんなに強くなくて大丈夫だと思います。そしてわざと疑った遠い思い出。ここはあんまりハキハキ発音せずに滑らかにつなげていくような感覚です。そしてザのアクセント、ここだけ加えていきます。わざと疑った遠い。ちょっと軽めに滑らかにつないでいきます。そして思い出。こんな感じなんですけど、ではしゃくって軽めに伸ばしてビブラート。で、これ音源はちょっと稲葉さん風というか、っていう巻きがちょっと入ってるようにも聞こえます。思い出みたいな。でもこれちょっと入れるとね、声に違和感出るかもしれないんで、普通に軽めに歌っていくって感じでいいと思います。わざと疑ったとい思い出、こんな感じでいいと思います。次、ガードレールにのが、あ、ここに切るマーク入ってます。ガードレールじゃなくてガードレールっていう風にガとアで言葉を切っていきます。これも上杉さんよく使います。そして2のとこでしゃくってビブラートですね。ガードレールに、こんな感じですね。そして次、もたれのたにアクセントをつけて二人のフで泣きます。そしてフェイクが入って抜きビブラートって感じですね。もたれ二人、こんな感じですね。もたアクセント、ふう泣いて、たりフェイク入れて、なんで抜きビブラート。ガードレールにもたれ二人、こんな感じですね。次、ここは止めどなく、ここシンプルです。止めどなく、ここだけしゃくるね。止めどなく、そして次、夜明けまでの部分、よで切って、明けで切って、えっていく感じですね。夜明けまでじゃなくて夜明けまでという風に切ります。ここね、結構難しかったかもしれないです。でもここで結構ね、メリハリというかね、アクセントがつく感じですよね。そして音程を A で下げた後に、では太ビブラートですね。夜明けまで、こんな感じですね。で、こんな感じです。この曲はでとかてに、てでじゃなくてでて、イントークを使って深い響き、太い母音にして響かせてビブラートしていく、この表現この曲では多いです。次、語り合った、この語りで切ってあって感じですね。ここも母音切っていきます。そしてあとたにアクセントですね。なので語り合ったじゃなくて語り合っていう風にここ切っていきます。そして語り合った
こういう感じですね。で、このターの部分のビブラート、ここは僕めちゃくちゃお気に入りですね。ここ上杉さんかっこいい。ホワイトメモリーズとかにも共通するかもしれないですね。もう綺麗な幅の安定したビブラート、てーめちゃくちゃかっこいいですね。で、声は少しこう詰め気味というかね、締め気味、声帯閉鎖を強くして、割とキリッとした声でビブラートかけられてます。止めどなく夜明けまで語り合えた。こんな感じかと思います。はい、じゃあ A メロね、通して歌ってみたいと思います。瞳の中、映るすべてを、わざと疑うたとい思い出ガードレールにもたれうたり止めどなく夜明けまで語り合えた。こんな感じかと思います。さあ、それでは B メロ入っていきますね。最初の見知らぬの部分、ここはしゃくりとビブラートだけですね。見知らぬ、こんな感じです。そして次、明日に怯えてるの、お、ここでちょっとね、これ僕も迷ったんですけれども、まあ切るか泣くかどっちかって感じですね。で、上杉さんは割と切ってる感じだったんですけど、僕はちょっと続けて通しで歌っていくときに切る感じがちょっと喉が詰まる感じがあったので、僕は泣きの方向にちょっとチェンジしました。で、まあここはアクセントの部分なので、忠実にという方はちょっと切ってみて、ちょっと歌いづらいなっていう方は泣くっていう感じでもいいと思います。うん、明日に怯えてる、こんな感じですね。で、今のが切るバージョンで、泣くバージョンだと明日に怯えてる、こういう感じでもいいと思います。見知らぬ明日に怯えてる、こういう感じですね。次、強くない、ここ言葉切ります。そしてビブラート、ブレスアウトですね。今回結構激しめな割にはブレスアウトそんなに多くなかったです。なので強くない、こんな感じですね。強くない、流さない、強くない、言葉切ってビブラートかけてブレスアウトですね。そして次、心をかくっていう風にアクセントつけます。そして最後、手に太ビブラートですね。太いボイのビブラート、心を隠してっていう感じのビブラートかけていきます。心を隠して、こんな感じじゃないかなと思います。じゃあ B メロ続けて歌ってみますね。見知らぬ明日に怯えてる、強くない、心を隠して、こんな感じかなと思います。はい、ではサビいきますね。で、この1番のサビ以降はサビあと3回あるんですけれども、最初のサビと比べてオケもガーンと盛り上がってきますし、曲としても展開していくので、最初のサビは少し空気感を入れて柔らかめに歌ってたんですけれども、ここからのサビは力強く自己感を強くして歌っていきましょう。で、音としてやっぱり結構高いし太く出すっていうイメージなので、歌唱テクニックとしてはそこまで細かいものは入っていなくて、しゃくりとビブラートで太い母音っていう感じの、いわゆるこう上杉さんの声の伸びやかさを生かした感じのメロディーラインになっております。眠らない街と、こんな感じですね。なーでしゃくって、とーで太めにビブラート、このサビはもう全部ビブラートがちょっと太めの母音ですね。とーとーでとーっていう感じで歌っていきます。で、次、星のないのほ、それから空の下のた、ここに星のない空の下でっていう感じですね。アクセント2箇所と太い母音のビブラート、そして空ののにも細かいビブラート入ってます。星のない空の下でって感じですね。で、星のないのない、ここは星のないじゃなくて星のないっていう風に一つでないって発音していきます。星のない空の下で、こんな感じだと思います。次、変わらないのなでしゃくって、夢をのうおで、うお、太めのビブラートですね。変わらない夢を、
こんな感じです。そして探してる。ここもしゃくりクイックイッと出てきます。で、今回、しゃくりマークかなり多いと思うんですけれども、これまで僕ね、この部分、あを、このさあっていう風に母音で書いてきたんですけれども、母音で書くよりも、切るときに母音を使って、繋がっているときは音を上げてしゃくっていく感じ。こういうフレージングに表現した方が、上杉さんの滑らかさだったり、ふくよかさみたいなのが活かされるかなと思って、今回、しゃくりマーク多くなってます。探してるって感じですね。2箇所。さとるにしゃくりが出てきて、るは伸ばし、ロングトーン、太い母音でビブラートって感じですね。探してるこんな感じです。で、語尾のビブラートは、ここは最初のサビって結構伸ばしてるんですけれども、ここのサビは次に2番の A メロにそのまま間奏なしでスパーンと入っていくので、最初のサビよりも少し短めになっております。ではサビ続けていってみます。眠れない街と星のない空の下で変わらない夢を探してる同じ時っていう感じで2番に行きます。さあということで星のない空の下でワンコーラス分解説してみたんですけれどもいかがだったでしょうか。今回はですね泣きはほとんどなかったですね。なのでもう太い母音とそれからまあ力強く伸びやかに歌っていくという感じだったんじゃないでしょうか。でこの曲はねもちろん2番までっていうのも結構サビも大変なんですけど2番終わって間奏ソロギターあった後ブレイクそして二個上げのサビが最後にやってきます。そしてこれは畳みかけるようにガーッとハイトーンに行くんですよね。これがもう至難の技でございました。で、上杉さんもライブではね、一個下げてらっしゃるので、僕もね、元気で歌うのかなりきつかったんですけれども、なんとか頑張って歌いました。眠らない街と、これが普通のサビの高さなんですけど、転調後は、眠らない街と、星のない空の下でという感じでこの星のないのとこが高いですね。星のないここすごい高いです。これをねまあこう星のない星のないってこう高くね上にこうポジション上げて細く出せば出るんですけどねこれね星のないっていう風にこう太く出していくっていうのがねやはり上杉節ですからここをね再現するのっていうのはかなり皆さんも苦労するんじゃないかなと思います。でねくれぐれも喉を痛めないように気をつけてね声を太く強く出すときは気をつけて皆さん練習してください。そしてこの2個上がったサビの抱かれたいの後ここのシャウトめちゃくちゃかっこいいですよね。これは痺れますよね。これは僕も何回も昔からねカラオケで挑戦してチクシャーって言って失敗してきたところでありますが今回自分なりに頑張って歌えたんじゃないかなというふうに思ってます。この星のない空の下でのオーイエーとリトルビットに入ってる天使なんてなれなかったの最後の映してそれわーわーわーここがもうね昔めちゃくちゃ憧れましたね。これはもうね上杉さんの声が上杉やーと心の中で叫んでおります。さあということで久しぶりのワンズ上杉さんの完コピ講座時の扉というアルバムから星のない空の下で名曲を届けしました。いかがだったでしょうか。完コピの解説なんですけれども別の解説の動画で解説はねすごく参考になるけれども自分はもっとこう初歩的な段階で声が出にくかったりするのでもうちょっとこう初心者向けの歌が苦手な人にうまく歌えるような解説みたいなのをしてほしいっていうコメントもいただいたのでそのうちですね、まあ、上杉さんっぽいビブラートの練習だったりテイクの取り方とか声を浅く出すのと太く出すのでこうどういう風に声を出していくのかみたいなそういったちょっとボイトレ的な動画も皆様のご要望あればこれから出していこうかなという風に思っております。で冒頭でもお話ししたんですけれども星のない空の下で完コピということでカバーさせていただきました。よかったらそちらの方ぜひぜひ見ていただいて高評価、チャンネル登録、コメントどしどしお願いいたします。さあということで上杉翔さんの完コピ講座最後まで見てくださってありがとうございました。それではまた歌の動画でお会いしましょう。カネヤでした。また会いましょう。バイバイ。風の中